きちっとしてほしいのは新幹線やこれな。よう遅れまんなこの頃ね。雨に弱いって言うからな。ほんまに。ところが僕ら仕事の関係でよう新幹線乗るやろ。はあ、はあ、乗ったら気分ええもんやね。あ、早いから便利やね。車内放送がいいね。車内放送ね。車内放送の前に必ず音楽が流れるやろ。流れる流れる。あの音がいいね。ピンポンポンピンピンポンポンポンピンポンポンポンピンピン。なるかそんなもん。新幹線でそんな音楽なるか。ならんか。新幹線やで。どんなやつかな。ピポンポンピポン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 ピンピンポンポン。新幹線脱線するわ。ちゃうかこれ。上映会やかそんなもん。仕事かな。新幹線お前ピポンポンで脱線ばっかりするやん。それどんな音楽やったかな。ピンポポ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 ンポン。これやねん。なるほどな。うん。皆様本日はようこそご来場くださいまして。なあ。映画館とちゃんとご来場ってなあ。皆様本日はようこそご来店くださいまして。キャバレーとじゃご来店ってなんやそれ。皆様本日はようこそご乗車くださいまして。マストちゃうねんで、ご乗車ってなんや。皆様本日はようこそ乗ってくれまして。乗ってくれ。乗っちゃりしたらご乗車と言えよ。今言うなよ。言うたかな。今言うたかな。それはしっかり素通りしとったよ。本日はようこそご乗車くださいまして誠にありがとうございます。なるほどね。私車掌の平川幸雄、うん、昭和25年10月5日生まれ、うん、まだ独身でございます。よろしくお願いいたします。何をしゃべっとんねん。新幹線の車掌が自己紹介するかお前。せんかな。それどうしてもごまかしとるやねん。いいやなか。昭和25年生まれじゃしゃれてごまかしてねん。ほんま10年やないか。言うな。ごめん。お前昭和1年やないか。あほんな俺何か48かお前。ほんなんぼや。僕は2年や。えろかい。その後必ずな、あるのはこの英語で言うわね。あ、英語で言うね。外人が乗ってたらわからんからね、やっぱり。ピンポポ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 ンポン。アデシュプリーズ。Welcome to you. お、やった。From 新大阪。From ね。And let's in the this is a pen. And what the eto? Eto? Eto じゃないよ。That is 困った。困ったよ、あれ。And from なんだかな。なんやこれ。英語もっと流暢にやるよ。光。そうそうそう。415。五でなんやお前。光41号言うてんやないか。お前アホかこれ。え？41号か。415か。どうなんやねん。あれはナンバー41。あそうか。ナンバー41。そうそうそう。And 京都。京都。名古屋。うん、東京。スノー。なんやそれスノーっていうのは。雪やないか。東京に。青や歌変なとこでええの使うなお前。東京雪やないか。うろうろさすない。あの雪はスノーいた降る雪やでお前。東京えらい雪やて。うざきやろ。まあ車内放送があって。車内放送あって。その後必ず検察に来はるやん。検察来はる。君の検察の社長やってくれ。あ、僕社長さん。社長さん。なるほど。そっからずっと歩いてくる。猫入れてるね。お前おばあが一番買い物に行くんちゃうねんだよお前。もっと男性的に行こうお前。兄ちゃん、切符見てくれよ。やらーん。場外ばっかり感じとんちゃうねんだよお前。もっとな、新幹線リアルにあれよ。どういうふうに。新幹線は満員や。はあはあ、だからこんな格好で歩かれへんぞ。歩かれへん。その考えてやれ。ええか、ずっとやってきて。すいません、ちょっと切符を見てください。ちょっとすいません、通してください。お嬢さん、すいません、お尻ちょっと。お嬢さん、お尻。お尻抜けてえな。それは。お嬢さん、おっぱい邪魔です。おい、くちゃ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 。すいません、あ、男か。新幹線の車掌はこんなことするか、むちゃくちゃするな。車掌さん。へい、毎度。アホ。八百屋のおじさんちゃうんだよね、君。何をしてきとんねん、君は、ほんま。何をしてきとるって。帝国通り走ってばっかり走っております。どうも。皆様、うん、まもなくトンネルに入りますので、なるほどね。窓をお閉めくださいませ。ちょっと待てよ、お前。え新幹線やで、ね、窓みたいなのあるか、アホ。あるやないか。窓はあるけど、こんな窓ないっていうね。あ、ありませんか。初めから閉まっとんねん。あ、なるほど。え皆様、まもなく名古屋で到着でございます。はいはい。窓を閉めくださいませ。窓は閉まってる言うてるやろ。あなたの社会の窓は開いておりますので、閉めてくださいませ。すまんすまん。窓から首を出さないように。あ、ほい。危険でございますから。むちゃくちゃ言うな、君は。思いの言った話かし。ところで、車掌さん。アホか。えお前が車掌や。あ、先生。僕は客やないか。お客さん。いや、そうそうそう。今何時ですか。今あんたアホとちゃうか。あんた社長でしょ。そうですよ。社長やったら時計ぐらい持っとけ。今時計と持っとけのシャレやで。そうや。青かいな。何やそれ。何のギャグやそれは。時計は持ってますよ。いや嘘つけ。なんでや。持ってますけど、あなたの時間と私の時間が合ってるかどうか調べようと思いまして。いや嘘だけ持ってんねやろ。なんか鎖付きの時計持ってますよ。いいの持ってるな。これ英語でウォッチね。分かってる。これ鎖付いてますから、下落としても落ちませんよ。ウォッチ。ああ、また落ちませんとウォッチのシャレです。今日は時計のシャレでいきますから。うん。それはいいけど、新幹線名古屋
前に止まったままやないか。どうもすいません。一個も柱時計柱時計かいな。出へんのかまだ。なかなか電子時計。電子時計ほなこのままストップウォッチお前らおもろいなさ。それ負けんように言わんかい。あんたこんなとこごっつい鼻時計。鼻時計痛いがな。あと大きな目覚まし時計。そら目覚まし時計ってやな。もうええ加減にしとけお前そんな時計あんのか。何だと言わんの負けろ。よし覚えとけ。覚えとけ。あんたお尻懐中時計。こらアホなこと砂時計あんた前は金時計。ほらめちゃくちゃ言うなお前。また小さな振り子時計。ほら僕のはきっちり標準時計。標準時計じゃないほらどっかかけとけ。もうええかげんやめとけ。ほらこの辺で置き時計。